電池持つかどうかわからへんけど、一つちょっと取っていこうかなと思いまーす。ね、シリーズ昔話。その昔ね、聖徳太子が、飛鳥の里から、イカルが法隆寺までね、こう、通ってた道があるんですよ。それをね、太子道って言うんです。その太子道の、ところにですね、屏風という地名があります。太子がその太子道を通って斑鳩の里と飛鳥の都をこう行き来してる時に、冬場はやっぱり相当風が強かったということで、その住民たちがですね、屏風を建てて、太子の休憩場所をこしらえたりとかして、おもてなしをしたと。で、それに感銘したあの聖徳太子が屏風という地名を、そこにつけたというのがその地名の由来です。で、そのね、屏風地区に、神社がありましてね、そこの神社、これも太子道の通り沿いなんですけど、矢尻の井戸というのがあります。というのも、そのね、太子が休憩をした、休憩場所になってたその屏風のところで、太子が休憩をするときに、地域のね、住民たちが、太子におもてなしをする、その屏風を建てたんだけど、お茶を、お水とかね、そういった、飲み物の用意ができないっていうことを嘆いてたらしいんですよ。で、その嘆いてた理由をですね、なんで嘆いてるのかということで尋ねたら、そういうふうに、水がないんだということを、太子がお聞きになったと。で、その時にね、太子が、もうそういうことであれば、もう仕方がないと。えいっと、持っていた、従者がね、持っていた矢尻で床というかね、地面をね、トントンと、つついたところ、そこからね、水が湧き出たという伝説があります。それでね、矢尻の井戸ということで、いう話が伝わっているというお話があります。でね、その矢尻の井戸をね、ちょっと、見に行こうかなというふうに思います。さあ、近づいてきました。お、ここのあれだな、公園で花桜祭りかなんかやってんだな。メンズカ公園、湯崎メンズカ公園ってね。ちょうどね、ここのね、神社なんですけど、ここのね、神社なんですが、止めるところがなさそうやな。どうしようかな。もうちょっとその辺で止めてみ、行こうか。よいしょ。あ、あったあった。あ、そこから入ってこれたんだ。まあいいや。よいしょ。ここですね、屏風の清水、矢尻の井戸と言われるものですね。聖徳太子がこの地で休息をされ、従者の持つ弓を取って地を打ち掘られたと、霊水がこんこんと湧き出たと、この道を取りになるときはこの水を、愛飲されたというふうに伝えられていますということで、屏風の清水ということです。矢尻の井戸、今はもう枯れてるみたいですね。よいしょ。あっちが、あそこのね、今通ってきた、入ってきた道がね、太子道なんですよ。で、こっちバイパスみたいな形になってるんですけど、こっから入ってこえたんだな。そうか。よいしょ。知らないところなんでね。仕方がないですね。ほら、あそこにね、銅像もあって、あれですけど。よいしょ。で、ちょっと、
ヘルメットしてますから、ちょっとヘルメット取ってね、お参りをしたいと思います。よいしょ。黒駒に乗る太子像ということで。映ってるかな。よいしょ。太子道を行く聖徳太子ということで、ね。愛馬の黒駒に乗り、従者、銚子丸を連れ、下が斑鳩の宮と、飛鳥のお張り棚宮へ通われた道を太子道と呼んでいますということですね。屏風という地名は村人が大使をもてなすときに屏風を立てて風を防いだことから名付けられたということですね。はい、ということで、はい、聖徳太子が腰をおかけになった腰掛け石ということで、はい、ね、この屏風という地名の由来です。そうだから、ここのね、この目の前の道が太子道ということで、飛鳥から斑鳩に向かって、まあ、若干こう北西方向になるのが飛鳥から見て、そちらのね方向に、道がついていると。だこの道をね、聖徳太子も、通られたというような、まあ由緒ある道ということでございます。さあ、じゃあね、この、シリーズ昔話ね、ちょこちょこと、まあ少しずつねやっていこうかなというふうに思ってます。まあまあね、奈良の、その言い伝えとか伝説とか、ちょっとねそういったものをネタに、ちょっとねいろんな場所を訪ねてみようかなというふうに思います。じゃあね、今日はこの辺で、失礼させていただきます。いや、あったかいから冬のグローブ、昼も暑いな。